こちらは我が家で飼育しているダイオウサソリです。ダイオウサソリは世界最大のサソリで体長約20センチにまで成長します。サソリですが毒性は弱く、刺されても腫れたり痒くなる程度だそうです。その代わりハサミの力は強く、挟まれると血が出るほどだとか。映画ハムラプタルでも登場し、砂漠に生息しているイメージがありますが、実はダイオウサソリは熱帯雨林の林に生息しています。このダイオウサソリを含むサソリたちはなんと紫外線を浴びると発光するという話を聞きましたので、実際に発光するか試してみたいと思います。では紫外線ライトを近づけてみましょう。お、色が変わりましたね。青緑色になりました。ライトを引っ込めると黒く戻る。おお、見事に色が変わりますね。サソリのこの発光は蛍光現象による発光なんだそうです。発光する理由はまだ明らかにはなっていませんが、暗い夜に巣を見つけやすくするためではないかと言われています。電気を消して暗くした状態から光らせるとより分かりやすいですね。このサソリの発光現象は全てのサソリにおいて行われるものではなく、アゴハサソリ科というサソリの仲間は発光しないそうです。発光する種類のサソリにおいても、生まれたてのまだ脱皮したことのないベビーや脱皮したてのサソリは光らないそうです。しかしサソリの脱皮からの方は光るそうです。同じように一部のヤスデや他の虫も蛍光色で光る虫がいるそうです。いやー、生き物って面白いですね。意外な生き物がこういった変な特性を持っていて、その生き物のしかない特性が意外なところで人間の役に立ったりするものなんですよね。どんな生き物がどんなところで役に立つかわからないので、どんな生き物も大切にしていかなければなりませんね。それが生物多様性の保全というものなんです。とまあ、いい感じにまとまったところで今日の動画はおしまいです。見てくれた方々ありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。どうも。よくこれ明らかに失敗したでしょってぐらい焦げてる料理を出されることが多いワニです。まあ苦いなって思うけど、僕は元気です。あとみんながチャンネル登録してくれたらもっと元気になります。